市民球場2022年11月26日サンは札幌ドームがいることを聞かないのことに入場し、莫大な金を払って広島市民球場に移動することとしました。今は広島市民球場の完成間近の様子を一社祭動画でお送りします。市ハムと札幌市の電話についてはこの時点ではまとめがたくさんあるのでそっちを見てください。札幌市側の視点に立った動画はそんなにないので、札幌市側視点の動画を作ろうかと思いましたが、市ハムが東京ドームから移転する際に当初予定していた西武ライオンズの15人を使う札幌市を主にし、インタースポーツ等で札幌市への経験があった西武グループに対して、札幌市がとても失礼なことをやった感があるので歴史的にまとめる気がなくなりました。なのでただの一周動画です。もうすぐ冬になります。雪も大量に降ります。